はい、ヤギ座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は10月後半のタロットリーディングをさせていただきます。12月末までに気をつけることの動画もありますので、そちらでなんとなく年末までの流れを把握していただいた上で、この2週間っていうのを見ていただけると、またより一層活かしやすくなるんじゃないかなと思います。それからこのカペラノートご予約いただいた皆さん、本当にありがとうございました。こちら10月14日までのお申し込みで、11月末か12月頭に順次発送になります。そして今回はね、毎回このタロットを読むときに少し星の解説してるんですけれども、このノートの中に1ヶ月ごとのエネルギー解説を結構たっぷり今回は入れています。それと新月のワークも今回入れています。はい、一緒にできるようにね。そしてですね、またこれにはこれの特典がついてまして、どのように私がタロットを引いてるかっていうスプレッドシートとか星のキーワード集がついてきます。でもしノートは必要ないけど星の情報だけ欲しいよという方には PDF 版を11月末ぐらいに皆さんにダウンロードできるように準備しています。でこの PDF は PDF で特典が別のものがつきますので、また楽しみにしててください。すみません、長くなりました。じゃあ行きましょう。10月後半です。お願いします。はい、はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。ジャスティス、ワンドキング逆、ワンドのクイーン、女教皇、カップのページですね。そしてソードの5逆、ペンタクルスのページですね。これは気をつけることや対策がソードのナイト逆とカップ5と、オラクルはエンペラーでした。エンペラーの逆ですね。なるほど。2つのメッセージがある感じがしますね。そうですね。まず星で見た時にはやはり10月23日まで非常に自分が社会に出る機会があるとか、社会に出て何か表明するとかね、自分の好きなものを世界に見せるみたいな、そういったエネルギーが強いので、非常に自分の仕事運とか社会運っていうものを使える時期になるんですね。で10月は17日が満月になります。でこの満月も非常に強いです。9月18日の月食から引き続き10月3日の日食、そして今回10月17日の満月っていうことで、やっとここで一区切りがつくっていうぐらい、この1ヶ月間でご自身がどのような世界を見たかとか、どのような環境を体験したかとか、仕事でどんな経験をしたかっていうものがものすごく皆さんの力になってるし、すごく強い刺激として受け取れたんじゃないかなというふうに思います。で17日はね、その外側の世界ももちろんいいんですけど、内側でそれに対して、この1ヶ月ご自身がやったことに対しての何か強い衝動だったりとか、じゃあこれを生かしたいみたいなね、何か強い思いっていうものが出てきそうな気がするなと思いました。そして10月23日以降はね、仲間と共に過ごすとか、今まで自分が経験したことを踏まえて誰とそれをシェアしようかなとかね、一緒に何かを作っていこうっていう仲間とか、一人というよりも誰かと一緒に、グループと一緒にその場所で一緒にみたいな感じがあります。それが強くなります。でカードで見た時に非常に今ご自身のエネルギーバランスがいいっていう感じがありまして、生活のバランスがいいのかもしれないし、精神的なバランスがいいのかもしれないし、肉体的なバランス、例えばマインドと体がすごくつながってますけども、それらがすごくうまくいってるのかもしれないし、その自分が思ったことをすぐに行動に出すとか、思ったことを現実化するというそのバランスがいいのかもしれないんですけど、非常にいいですね。ものすごくご自身のバイタリティや能力を無駄なくいい形で、変に強くたくさん使いすぎるとかではなく、いい形でご自身でうまくコントロールしながらバランスとって活かせてるなって感じがしますよ。これすごく順調な流れな感じがします、私の中で。ただあまりにもこれまでのこの1ヶ月、特にこの1ヶ月なんですけど、の
どうですか、この1ヶ月何かありましたか？お仕事で自分の力を試す機会があったとか、新しい世界を見たとか、こう今まで関わったことない人と関わったとか、とにかく仕事のプレッシャーとかですね、そういうものに触れた方っていうのはすごく良かったと思うんです。でその触れることによって強い刺激を受けたわけなんですが、最初に言った2つのメッセージっていうのがすごくそのいい、ある意味自分の理想とするエネルギーみたいな、理想とする仕事の仕方をしてる人だったりとか、憧れの人だったりとか上司だったりとか、そういうすごいなっていう人のモデルを見てわーって感化された。それすごく身近でそういうのを感じることによって感化されましたよねっていうエネルギーと、自分がそうならねばならないという、自分がそうなりたい、理想の自分になりたいっていうところから、今はまだそうなれていないっていうね、変にこう自分を理想に押し合っていくっていう、その2つのなんか意味があるなと思ったんです。なのでここまでの流れの中でも、そういうこういい仕事での信頼できる人だったりとか、この人のこれすごいって思うようなことだったりとかね、そういう意味で自分の社会や仕事や人に対していい刺激があったと思うんですね。でその刺激を受けた人だったり出来事によって非常に自分のなんかバイブレーションが高まっているみたいな感じがあって、でもそれをすごく無理して使うわけでもなく、うまくコントロールしてやってますよっていうふうに言われています。なので非常に高い意識でいながら温められてるっていう感じなんですよ。なんか電子レンジの中にいる感じ、実はすごい絶妙な振動で自分は温められているみたいな感じなんですよね。そのいいすごい人のエネルギーを受けて身震いするみたいな、なんかそんな感じです。でそのエネルギーを自分にこう浸透させてうまくコントロールしていけば何ら問題ないですし、ゆっくり進んでいくよっていうふうに言われているので、少しずつ消化して少しずつ形にしていくみたいです。ただ今までの刺激のあり方っていうものとちょっと違ってくるので、少しだけペースを落としてもいいかもしれないです。ご自身ではもっとって思うかもしれないんですけど、少しペースを落として行った方がいいのかなって感じがしますね。っていうのは、まずここでカップのページの逆っていうのが出ていて、今こう自分の中にいろんなものが温められている、振動で温められている状態で、その中から本当に自分らしいアイデアだったりとか、何か仕事のやり方だったり生き方だったりというものがこう出てこようとしているんですけども、それが出てくるまでもうちょっとゆったりとした時間の中でそれを温めてほしいっていう感じがあるんですね。なんか無理にやるものじゃないっていうか、無理に生ますものではないって感じがするので、時が来てそれ生まれる時が来たら来るよねっていうぐらいの感覚でいてほしいと思ったんです。でなければなんだか自分がやってることっていうのは無駄に終わるんじゃないかとか、こんなに頑張っても頑張ったなりの成果が出ていないっていうように自分に烙印を押しそうだなっていうふうに思ったんですね。で何も失ってないし何も損もしてないんですけど、自分が期待していただけのことを自分ができていないということで、なんか違うとかね、もっと違うやり方をやればよかったんじゃないかとか、いやもっと違う働き方をすればよかったんじゃないかみたいな、自分をものすごくさらに勢いよくね鼓舞しそうな感じがしたんですね。なのでこれは本当にもっと自分を叱咤激励して頑張るよみたいな感じだし、これはちょっと後悔みたいな、もうちょっと違うやり方があったんじゃないかとか、こうすればよかったんじゃないかみたいな思いがあって、その両方がヤギ座の皆さんの中に生まれやすいので、この10月末ねどっちにしたって一緒なので、どっちにしても自分をそれは責めてるみたいなエネルギーなので、いやいやここまでのことをよく思い出してくださいと10月今日までの流れをよく思い出してくださいと、こんなに素晴らしい経験できたじゃないですかって、すごい刺激受けましたよね。それをゆっくりと消化してゆっくりと育てていくんですよっていうことで、これ本当にゆっくりと時間をかけて育てていくっていうカードになります。グロースって書いてますよね。なので全然焦らなくていいんです。ゆったりと消化していってください。この消化することによって自分が
自分の可能性って別に一つに限らないんですけど、いろんなアイディアにこの可能性っていうのを使えるので、そうしてくださいって感じがしました。なのですごく強いこのエンペラーっていうカードが、その自分自身のね本来の強さをすごく刺激してきてるっていう意味もあれば、自分が強くならねばっていうふうに自分にすごくプレッシャーを与えているっていう意味もあったりするので、両方のね意味として今自分はどっちだったかなって思いながら受け取っていただければ嬉しいです。はい。そしてお仕事のこと見てみますね。ちょっとなんとなく仕事の話が多かったですけどね、今まあ仕事の方が強いですからね。仕事ワンドの9、ワンドの9です。そしてソードの2、ペンタクルスの9ということで、やっぱりこれに関してもご自身が納得いくほど準備してほしい感じがします。何かのすごいオファーが来てそれのために頑張らなくちゃって言ってすごい急いで慌ててではなく、せっかく今ご自身はいいバランスをとっていい状態で今ここにいるわけだから、そのバランスが乱れるぐらいなんかこう何かを犠牲にしてやる必要はないと。もうすでに今持ち合わせてる今できることの中で準備してくださいっていうことで、そうすることによってちゃんとね事態は何もトラブルなく切り抜けられますし、そして最終的にペンタクルスっていうことでチャンスにつながっているので、やはりなんかこう先方の言うこと聞かなくちゃいけないのかなみたいな感じがあるかもしれないんですけど、こちらがきちんとこちらの状況や要望を伝えることによって向こうも分かってくれて、いい形でまた違う仕事の話につながるっていう感じがします。まあこれがね個人でされてる方とかであればそういう傾向強いと思うんですよね。でもお仕事、いつもと一緒と同じ仕事ですよっていう方でも、何か必要以上のことを任されてそれをやるっていうよりは、すいません今の私はここまでしかできませんとかそういうのをきちんと言ってもいいのかなっていう感じがします。そうすることによって何かチャンスにつながる感じがするんですよね。自分にとって心地いい生活につながるチャンス、仕事を通してね。はい。ちょっと人間関係も見てみますね。ワンドの6、ワンド4、ワンド7ということで、ワンドエネルギー高いですね。今は何かこう感情を癒してほしいとか分かってほしいっていう感情を受け取ってほしいっていうよりも、今のこのエネルギーを一緒に話し合える、一緒にこの流れに乗っていけるっていうような人の方がご縁があるのかなって感じがします。たとえ別々の仕事をしていたとしても、普通の今までの友達であったとしても、なんかただそこにいてほしいんだっていうよりも、何かやっぱり刺激が欲しい、その人と話すことによって自分の元気がまた出てくるとか、今自分はこんなに頑張ってるよっていうことを分かってほしいとかいう感じで、すごく人との関係の中においても進んでいきたいとかね、何か前に向いていきたいっていうエネルギーが強いなって感じがします。でそれはできそうですよ。そういう人と話をして別にそれ目的で会うってわけじゃなくても、何気なく話してる話の中からやっぱりすごいな、頑張ろうかなって思ったり、そうすればいいんだっていう案が出てきたりしそうですね。なんかとてもちょっとこのところこの人っていう人がなんか幼なじみとか腐れ縁とかそういう感じじゃなくて、すごいしっかりした人たちと会う機会が多かったのかなって感じがあり、それにすごく感化されて自分もしっかりしないとってなるか、もしくは自分がもっと前を向いていかないとみたいな、前進しないとみたいな気持ちがすごく強くて、そういう関係の人を引き寄せるんだろうなと思います。でもカードの全体からのメッセージとして、あまり自分をそうやって盛り上げすぎないように、全然ゆっくりでいいんだよって、高い目標を掲げすぎなくていいからねっていうのを言われてる気がします。なぜならば十分にあるからです。すでにもうヤギ座の皆さんの中にね、今までやってきたことや経験を通して十分に才能や技術や能力もだしチャンスもあるから、だからこれ以上というか
やっぱり外で活動する時と家の中で休む時とあるように、なんか今ちょっと鎮静させていくような、鎮静させていく心持ちでいてほしいって感じ。実際は鎮静しないんですけどね、まだ。でもゆっくりめでいいやって思いながら行く感じ。何が何でも外まで行きますみたいな、そういう感じではないっていうことです。はい。ということで、ちょっともう一枚カード引かせてください。それは、はい、このカードを見て何かしら感じることがあれば、皆さんもご自身の直感でメッセージ受け取ってくださいね。やっぱり自己需要大事みたいですね。自分を許すとか、自分を受け入れるとか、自分を慰めたりとか、自分の気持ち分かったよということで、それをちゃんと分かってくれる人もいるよっていう感じがします。今まですごく頑張ったんだよっていうのを誰かに言いたいってなったら、全然誰かに伝えてもらったら受け取ってくれるだろうし、それがなんか消化できる感じがしますね。ここまで頑張ったっていうその行動や情熱っていうものがあって、これ17日までまだありますからその情熱っていうのはね、あるよっていうことを言ってもらってもいいし、それをゆっくりと温めていくっていう感覚がいいかなと思います。はい、ということでここまでにしておきます。もし何かしら良かったよとか分かりましたという方は、ぜひいいねボタンやチャンネル登録で教えてください。ではまた、10月末ぐらいにね、次の動画をアップしたいと思います。今回も最後までご視聴ありがとうございました。失礼します。